ホー、マチチだよ。今日はね、イケボでイケメン、最強すぎる男に出会ったよ。ガビッチ、マシラやってきます。何歳ですか？今17歳です。なんか高2。うん。え、何歳ですか？ JK の代の18なんで大学です。お、先輩だ。先輩ですよ。え、めっちゃ声かっこいいですね。本当ですか？うん。好きな声。あ、本当、嬉しい。かっこいい、吐息中ですね。え、かっこいいって言われないですか？言われる。すごい。いや、言われるけど、うん、ね、なんか別にさ、その他の、うん、なんかね、イケボの人とはそんな大差ないから。イケボの人どんないっぱいいるのかな。別に、うん、そう、俺量産イケボだから。量産イケボじゃないイケボってどんなの？いや、わかんないけど、まあでも、うん、ね、配信者みたいな唯一無二の声さえ。配信者の量産型じゃない？もしもし、切れたのか。ガビッチ、めっちゃ重いね、声と。もう超重いよね。なんか移動しませんか？移動する？うん。何がいい？インスタかでですか？いや、マジどっちでもいいんだけど。じゃあインスタにしよう。インスタいいよ。うん。じゃあ俺 ID 言ってもらったら送るよ。あ、あれだわ、チャットで送る。はーい。よし、慣れてんなこいつ。いいね、これほど慣れてると話が進みやすくていい。あ、できた。いや、めっちゃやっぱイケボやん。さっきよりイケボに感じた。あー、強のあれがいいんじゃない、うん、電波いいからかな。なんかな、めっちゃいい、耳が幸せです。ありがとう。え、いつも声ともしてるんですか？そうだね、まあ、暇な時とか誰かと話したい時は、うん、結構。え、どんな話するの？どんな話？寝落ちがいいかもしんない。寝落ちするの？じゃあ私ともしてよ。寝落ちする？しようよ。そうだね、今日はお風呂入ってないからね、まだ。そうなの？いつ寝るの？気分あ、眠くなったらみたいな。眠くなったら寝るかな。風呂いつ入る？いつ、うん、どうしよう。まあでも、うん、正直明日でもいいから。明日なんかあるの？いや、明日の朝入って学校行くでもいいかなと。確かに天才だね。まあまあ、じゃあ一緒に朝風呂入ろうね。一緒に入るの？一緒に入ろう。ダメですか？いや、いいっすよ。いいのかよ。やった、めっちゃ仲良くなりたい。名前なんて言うんですか？名前モルですね。モルくんでいいの？モルでいいよ。よかった。毎日寝落ちてますよ。やばいんですよ、すごいな。他の子と喋る時間は与えません。でもそのイケボだからもうすぐ女の子落とせそう。いやいや、そんなことない。絶対もう聞いた瞬間みんな好きってなるでしょう。そんなことないよ。あるよ絶対。私にも教えてほしいもん。遺伝。遺伝なんですか？声って遺伝じゃないの？え、もともとその声なの？元はどこの声だよ。やば、もう生粋のイケボやん。もうどうしよう。いや、
そんなことないでしょ。いいなぁ、私もかっこいい声したい。まあ、男に転生するしかないんじゃないか。男に転生しなきゃダメなの？無理でしょ。あれ、自撮り見てくれた？まあ、見た。いいと思うよ、なんか地雷系の。本当に？いいと思う。嬉しい。でもやっぱすっぴんとめっちゃ顔違うってよく言われるんよ。いいんじゃない？それはが、まあ努力してる証拠だから。めっちゃ優しいわ。これはモテるわ。いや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 、そんな猫かぶってるだけかもしれないから、うん。いやでも今私の心はキュンとした。軽いな。いやもう簡単にキュンとしちゃうから。今めっちゃすっぴんなんだけどさ、どれぐらい違うか見てくれる？いいよ。いやちょっと恥ずかしいんだけど、全然違うじゃんっていつも言われるんよ。見てオンしていいですか？いいっすよ。ちょっと待ってな。いきます。見えるかな？見える？どういうこと？全然さ、顔違うって言われるんですよ。どういうこと？どういうこと？普通イケメンよ。イケメン？そらないだろ。これがイケメンに見えるの？かっこいい。嬉しいこと言ってくれるね。かっこいいですよ。髪とか整えたら、うん、いいじゃん。うん、すごい今一番整えてるんだけど。結構なんか着てるっすね。着てる着てるって何の話？着てるったらいいかわかんないですけど。ちょっとちゃんと教えてほしいな。着てるっていうのは何が着てるのか。うん、そうっすね。まああんまりね、言わない方がいいかもしれない。いや全然いいよ。もう気になってしょうがない。明日も眠れなくなってきたから。クソハゲっす。どういう活動なんすか？いやもうたまに配信とかしてましてね。今配信してるんすか？今もちょっとしてるかもしれない。見たことあるかもしれないな。本当にこの妖怪見たことある？いや顔はないですけど、画面だけは見たことある。画面でも顔しかないんだけど、どうしたらいい？のなんかそのなんていう声友の画面。ああ画面と顔面でかけてるみたいな、そういう話。いやそれちょっとよくわかんない。わかんない。いやよかったらのんびり見てください。わかりました。楽しかったよ。また毎日通話しようね。あーすいません、ありがとうございます。あーすいません。ということで、こんばんは。返しがおじさんだよ。